なんだ。おお、これは。おい、お客さんだぞ。コーヒーを入れるよ。あ、神様、心臓が止まるかと思った。お前に会えるのはもちろん嬉しいよ。でもアルゴスエクストラクターズで仕事をしてるんじゃなかったのか。うまくやってるか。いや、何、うちの家族と来たら吉報ばかりじゃないからな。でもコンステレーションだと。これはドッキリか何かか。冗談だろ。うちの子がコンステレーションの一員だなんて、特別な子だって分かってたわ。いつも言ってたでしょ、あなたは大きなことを成し遂げるって。偉大なことを。ニュースでやってたことくらいは知ってるわ。探検家でしょ。何年も前、コンステレーションが注目されていた時期があったのよ。噂で持ちきれだったわ。とはいえ、その頃から随分経つわね。まだ健在なようで嬉しいわ。人生では栄光を手に入れたら、お祝いするのが大事なの。次にいつ手に入るかわからないでしょ。それにしても何にも知らせてくれなかったじゃない。知っていたらあなたの好物を作っておいたのに。それから部屋が汚いわよ。まあ出て行った時のままなんだけど。おい、いいだろう。この子の話を聞こう。ゆっくりするといい。お前ならいつでも歓迎だ。まだ信じられないな。コンステレーションか。耳にする噂は何とも魅惑的で、ロマンとさえ言える。実際どうだ、気に入ってるか。そんな心配はしなくていい。お前は羽ばたくチャンスを待ってただけで、昔から可能性の塊だった。順番がついに来たんだ。あとは友人整形がついてこられるかだな。こっちも報告があるぞ。俺は正式に定年退職した。先週の木曜日が最後だったんだ。同僚が祝ってくれたよ。来られなくて残念だったな。ケーキも出たのに。定年までしっかりやったよ。丁寧にな。この話はやめよう。出発する前に話しておきたいことはないのか。いいんだぞ、好きなだけ泊まっていっても。でもお前はすぐにでも探検に戻りたいかと思ってな。世話する側とされる側が逆なんだかな。そうだろう。いつか仕送りを全額返すと言いたいんだが。いや、ありがたいんだ。母さんともども感謝してる、本当に。あなたがここにいるのがまだ信じられない。母の日でもないのに。そういえば聞きたかったんだけど、誰か大事な人はいるの？コンステレーションに入ったんだもの、モテるでしょう。ちなみにパパはおじいちゃんになるのが待ちきれないみたいよ。だからパパや私をあんまり待たせないでね。分かってる分かってる。この話はこれでおしまい。あなたはこの家ではそんなに長く暮らしてないけど、ここを第二の家だと思ってほしいの。あなたのベッドはいつだってあなたのだし、あれこれ尋ねたりもしない。いえ、まあ尋ねるけど。でもここにいていいのよ。帰ってきた理由が何であってもね。そんなのいいのよ。好きなだけいなさい。他に話したいことはある？あなたの同級生がガルバンクの副頭取になったって。その子のお父さんが自慢タラタラだったわ。あの人にコンステレーションのことを言うのが待ちきれない。二人とももう定年だし、いつもパパのお尻を叩いてるのよ。ダンスレッスンにバカンス、新しいことを学んだり、
私は初期の入植者アートにとても興味があるの。でもあの人は椅子に座って何時間も本を読んでるだけで満足みたい。どんなつまらないことでも歴史を調べたいのよ。その時間が持てるって素敵よね。どこにあるかわからないの？そこにあったはずだ。パントリーの棚の一番上に。でも今はない。ずっと前に一番下の棚に動かしたわ。あちこち動かされたら物の場所を覚えておけないだろう。もっと気をつけたらいいでしょ。両親なら入れても構わないかと思ったの。でも長居してもらわない方がいいかもね。一生分の本やビデオを楽しむので忙しい。あなたの好物にしようかしら。心配しなくていい。あちこちで暮らしたけどここが一番ね。話せてよかった。本当よ。悪いな。ロッジはナットならあっという間だったから見たかったんだ。ここは思った通りのところね。私若い頃コンステレーションに入ることを夢見てたのよ。知ってた？それほどじゃないけどね。でもパパに喋らせてあげないと爆発しちゃう。工学部の学部長とポーカーをしている時、額に入ったリボルバーが目に入ったんだ。お前がコンステレーションに入ったことを話して、その後二人でこの銃を磨いてレストアしたんだ。仕上がりは完璧だ。いやほら、一緒に射撃場で試したからな。まったくパパは小学生みたいだったわよ。とにかくサー・マルコム・リビングストンのサイドアームを進呈しよう。改良もそのままになっている。彼はコンステレーションの長だった人物だろう。50年前か。ほら、お前のだ。ご信用にするといい。必要がなければちょうどいい場所を見つけて飾れ。さて、そろそろ戻れ。ただノエルさんに見学してもいいと言われたんだ。ノエルさん、次はクッキーを差し入れてもいいかな。実はミスター、クッキーですって。どんなやつ？俺の手作りは絶品なんだ。そうね、ええ、うん、きっと大丈夫です。